どうも、皆様いかがお過ごしでしょうか。うかでございます。見つけた。意外、目つき悪っ。ちょっと待ってよ。やれやれ、あの排水溝から入ってきたらしいな。壊して正解か。ねえねえ、僕、お名前何ですか。子供じゃねえんだ。舐めた口叩くんじゃねえ。なにを、あんたまだ子供じゃない。大人に向かってその口の利き方は。なにが大人だよ。狂ったファッションセンスしやがって。狂った。なるほどく、いじめられた。こいつ、尖ってやがる。ナイフみたいに。俺はキューダだ。大滝キューダだ。今度僕なんて言ったら切り捨ててやるからな。抜けない長くて。話す。君、殿様が好きなのかい。気安く殿様の名前を口にするな。何言ってんのよ。殿様は私の味方だよ。バカ言ってんじゃねえよ。じゃあ、第8話に出てきた、茶屋の主人の最後のセリフは？知ってら、ポテトもいかがですか？む、やるわね。ふっ。何やってんだよ。純粋な子供じゃねえか。なあ、君、ここで事件があったのを知ってるかい？その日もいたんでしょ？ここに。何か気づいたこととか。殿様は誰にも絶対負けないんだ。俺全部見てたんだ。ええ。でもな、お前らなんかに教えてやるもんか。あ、待って。話せよ。行っちゃった。あれ？逃げるときにぶつかったテーブルから何か転がり落ちたよ。瓶か。え、なんでこんなものがテーブルに。睡眠薬、マジか。ところであの子、何か言ってたよな。全部見てたんだって。探すか。あれ？おばちゃんがいないよ。あ、チャンスかも。あ、あれ？おばちゃんの声。またんか、こらー！はっはー、どうやらあの子供を追いかけるらしいな。ぎゅー。あ、転んだ。まひろちゃん、とても嬉しそうだ。よし、今だ。今のうちにちょ、鍵を。コテージの。ねえねえ、なるほどくん。今のうちにちょっと調べてみようよ、詰めしょ。あ、これだよ、なるほどくん。コテージの鍵って書いてある。あ、あの第二スタジオにあったコテージの。もちろん借りるよね、なるほどくん。よし。最高。こうか。さあ行きましょう。さっき詰め所から借りてきた鍵、使えるかな。開いた。よし、行くよ、ナロト君。お、やる気満々だな。さあ、お先にどうぞ、ナロト君。腰は引けてるみたいだ。コテージ内。おお。こっちはなんかちゃんとした会議室っぽいな、ちょっとだけ。おお。うわ。びっくりした。誰？え、あ、私たち、ニボサブさんの弁護士ですけど。そう。あなたは？姫神プロデューサーの、すらりとした綺麗な人だな。はあ、プロデューサーさんか、やり手の。事件当日のことなんですけど。姫神さん？台本。はい？台本探してるの。台本ですか。殿様の第13話。今読みたいの。事件があった日のことを聞きたいんですけど。私は台本を読めたいの。ダメだこりゃ。殿様について話が聞きたいんですけど。姫神さん？テレビやってるわ、毎週。言うべきことは全部そこで言ってるから。なるほどくん、テレビ見てろって。僕に怒るなよ。監督のこと。監督、うざいさんでしたっけ？彼はどういう？言わなかったかしら？私今、台本を探してるの。他のことは興味がないわ。なるほどくん、撮影所ってこんな変なのしかいないの？確かに。なるほどくん、もう行こう。他のところ調べようよ。そうだな。
ちょっと、なんですか？うざいにあったらこれ渡しておいて。なんで私たちがそんなことを。やだこの人。泣くなよ。わかりました。見かけたら渡しておきます。第13話の台本を持ってきてちょうだいと書かれている。じゃあ移動しましょうか。確か楽屋にいるんだったよね。ここか。インパクトがすごい。渡しておきましょう。これか。第13話の台本を取ってきてちょうだいと書かれている。これ、プロデューサーから預かったんですけど。13話の台本を持ってこい。そういえば、どこへやったかな。どっかに忘れてきたみたいだよ。どうしよう。また怒鳴られる。ふれ。なるほどくん。監督さんが行きそうなところ探した方が早いよ。そうみたいだね。とりあえず、どうしよう。正門前行って。楽屋はねえな。なんか第二スタジオぐらいとかありそうだけどね。ない？こことか。バンの中とかはないか。か、監督、稽古をしてたって言うんだったら、これ第二スタジオ内とかない？これ。第一スタジオ内。また来ちゃったね、写真現場。調べることを済ましたらすぐ他のとこ行こうね。こことかさ、これ違う？これじゃない？これどう？これ、監督さんが座るやつだよね。一度座ってみたかったんだよね。監督が座る？まゆちゃん、ちょっとその椅子のあたり調べてみてよ。さっき監督が言ってたろ？どっかに台本を置き忘れてきたって。あったよ、なるほどくん、台本。やっぱりね。よーし。じゃあ移動しても直接渡しに行こうか。まずスタッフエリアにちょっと突きつけてみようか。うざいさんに。見つけてきましたよ、台本。ありがとう。でもさ、こんなに遅れちゃって持っていくのが怖いよ、僕。悪いけど、君たち持ってってくれないかな。おがみ、あのプロデューサーそんなに怖いのかな。まあ普通の人じゃないな、確かだけど。やばいやつだな。可能な限り関わりたくない人だわ、ああいうタイプは。タイプってか極端な場合はね。よし、それじゃあ13話渡しておきましょう。これか。持ってきましたよ。はい、台本です。そう。台本をひめさんに渡した。おしまいですか？それで。静かに。今、台本を読んでるから。ちょっと、いい加減にしてください。何様のつもりですか？私たちは。煮干しの弁護士？はい。疑ってるの？私を。いえ、そういうわけじゃ。事件のあった日のことだったかしら？はい、聞かせてください。正午からここで会議やったのは知ってるわね。はい。監督とかテレビ局の人たちと一緒に。そう。じゃあよく聞きなさい。あの日の午後、このコテージにいた人間は、誰も第一スタジオに行くことは不可能だったの。なぜですか？道が塞がってたから。道が？あれか？倒れてた、マスコット人形の首と木。事件当日、道が塞がっていたんですか？ここへ来る途中、サルマゲドン見たでしょ？サルマゲドン？首の折れた猿よ。あれですか。すごいネーミングだな。うわぁ、見事に。あの首、事件があった日に風で壊れててね。首をどかす作業が始まったのが3時過ぎ。道を通れるようになったのが4時過ぎだったの。いい？胃袋が死んだのは2時半。でもここにいた人間は午後4時過ぎまでこのコテージに閉じ込められていたの。
第一スタジオになんか行けたはずがないわ。なんですって？これはほんと。3時過ぎにクレーンを使って首をどけてもらったの。外の会社の人に頼んでね、作業した人たちは覚えてるはず。なるほどね。首が壊れたのが2時半より後だったら、第一スタジオに行くことができたはずです。2時半、胃袋が死んだ時間で。いいわ。来なさい。あのサルマゲドン、元気な時は時間をアナウンスするの。4時でござるとか。猿だからかな。あの首を調べてみなさい。首が壊れた時間で時計が止まっているわ。ナルド君、時計2時15分で止まってるよ。2時15分。そう。なるほど。この道は2時15分から4時過ぎまで塞がっていたの。だから、アタクシたちは無実。胃袋さんが第一スタジオで死んだのが2時半か。じゃあ、そういうことだから。なるほど。どうなってるの？ニボサブさん以外、胃袋さんを殺した人いないじゃない。もう、ダメだ。まあ、いったな。一度事務所へ戻って考えてみるか。そうなんだよな。次回行きます。お楽しみに。最後までご視聴ありがとうございました。気に入っていただければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。では明日の動画でお会いしましょう。ルカでした。メイでした。またね。またな。逆もありだね。声高めだね。